めっちゃ来た。すげえな。ね、お腹空いてるんだね。撮ってよ。撮ってる。あ、ムービー？うん。携帯の方が撮りたい、そのビロビロビロっていうところ。おお、すげえすげえすげえ。ね、なくなった。かわいい。見てこの